席にお進みください。バスカードの方はカードをお通しください。四通帳経由、お詰め確認でございます。現金、定期券の方は整理券にお進みください。バスカードの方はカードをお通しください。四通帳経由、お詰め確認でございます。